皆さんこんにちは。今回は CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選をお送りします。加工精度を向上させるための調整を特殊な工具を使わずにやる方法です。その中には今回使用するマスタープロだけでなく他の CNC にも使える内容もあるので、ぜひ最後までご覧になってください。それでは始めていきます。1つ目はローラーとベルトの張りの調整です。調整が合っていないと精度が出ないだけじゃなく、エンドミルが折れて加工を失敗してしまう原因にもなるとても大切な部分です。長く使っていると摩耗などで調整がずれてしまうので、定期的に確認する必要があります。まずはローラーの隙間を見ていきます。ローラーとフレームに隙間が大きいと前後に動かした時カタカタっとなります。逆に隙間が小さすぎると動きが不安定にガクガクします。ローラーがフレームに強く当たった状態で数時間経つとわずかに潰れてしまうみたいです。タイヤを固定するのが変身ボルトになっていて、スパナで回すとタイヤが移動する構造になっています。ここの下側2つが変身ボルトになっているので、ローラーをつまんで動かしたら少し抵抗がある程度に調整するのがいいみたいです。次はベルトの張りを調整していきます。このベルトは GT2 と言われる規格のタイミングベルトで、遊びが少なく精度が高いので 3D プリンターやレーザー彫刻機によく使われているベルトです。フレームの両端にベルトを貼る部分がついているので、ここで調整していきます。最初に固定ネジを緩めて先端にある調整ネジでベルトを貼ります。貼り具合はここの間を18センチにして 80g 程度の何かを乗せたらベルトがギリギリ底につく程度に調整します。 CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選の2つ目はテーブルの補強です。このマスタープロはテーブルが60センチと大きいので 10mm 以上ある MDF がたわんでしまいます。強度以上の負荷をかけると精度が悪くなりますし、震えるので加工音が大きくなってしまいます。補強のために本体にも使われている2020と言われるアルミフレームを用意しました。このアルミフレームはいろいろな種類があって、レールとして使えるように V 字に加工されているものや、中心に溝があるものがあります。溝付きのは中心に穴開けしやすいので、今回の加工にはおすすめです。M5 のネジ穴を作りたいので 4.2mm で穴開けをして M5 のタップでネジ山を切ります。テーブルに穴を開けてアルミフレームを取り付けたら完成です。50センチのアルミフレーム3本を9箇所で留めています。中心にゴム足を追加しようと思いましたが、今のところは精度と騒音どちらも不満のない状態で使えています。ボックスエイリアンさんに相談したら専用のテーブルがあるみたいで、値段はそこそこしますが、こちらの方が強度があって高性能だと思います。CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選の3つ目はスポイルボードを作るです。これは使い捨ての作業台でテーブルの保護や精度と強度の向上が目的で、反りや乾燥に強い 10mm 前後の MDF で作るのが一般的みたいです。作業範囲の40センチ角の MDF に穴を開けてマスキングテープを貼って瞬間接着剤でくっつけます。木工用の平らに削れるビットでスポイルボードを平らにします。
これで傾きのない平らなテーブルができます。削るのに40分くらいかかり、今後も削り直しのために使うので専用のビットを用意していた方が良さそうです。ちょっとボコボコしていますが問題はないはずです。CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選の4つ目は、レールとローラーの保護プレートを作るです。ここにゴミが挟まると精度が悪くなるだけじゃなく、進まなくなることもあるのでしっかり保護します。切って曲げた厚紙を両面テープで貼ったら完成です。たったこれだけですが効果は抜群で全然ゴミがたまらなくなりました。CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選の5つ目は直角出しです。エンドミルが垂直になっていないと精度が悪くなったり側面が荒れやすくなります。特に細い溝を加工するときに負担が増えてエンドミルが折れる原因になるのでしっかり調整していきます。両端にエンドミルをしっかり固定できる道具を作りました。これを本体に取り付けてギリギリ触れる位置まで下げます。回すとテーブルに当たる部分と当たらない部分があるので全体に均一になるように調整していきます。前後の傾きは X 軸の取り付けボルトを緩めて X 軸ごと動かして調整します。左右の傾きはスピンドルの取り付けボルトを緩めて調整します。30分ほどかけて調整しましたが完璧にできませんでした。手前だけ浮いている状態のままではありますが、これで使ってみて問題があればまた調整したいと思います。CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選の6つ目は移動距離の微調整です。これがずれているとせっかく作ったデータより大きくなったり小さくなったりしてしまいます。この項目は CNC フライス板だけでなくレーザー彫刻機や 3D プリンターなど GRBL と言われるソフトで動いている機械ならどれも同じように調整できます。移動距離の測定は先の尖ったエンドミルで穴を開けてその間の長さを測ります。パソコン上では 200mm の移動ですが実際には 199.5mm と 0.5mm 短くなっています。移動距離の調整は CNCJS を使って行います。コンソールにドルドルと入力するとパラメーターが出てきます。この中の100から102が各軸の移動距離です。X 軸は80パルスで 1mm 移動するという意味です。ずれていた分を計算すると 1mm の移動に 80.2 パルス必要みたいなのでドル100イコール 80.2 と入力します。そしたらまたドルドルと入力して反映されているか確認します。反映されてたので再び 200mm 移動してみます。最初の位置より 0.5mm くらい奥に移動しているのでほぼ正確に 200mm になっています。Z 軸の調整は難しいのでそのままにしてY 軸は X 軸と同じように調整すれば微調整は完了です。CNC フライス板を買ったらやりたいこと7選の最後7つ目は XYZ プローブを作るです。加工データには原点という基準となる点があります。原点合わせはデータごとに毎回手動で行うので時間がかかりますし思った位置にぴったりと合わせるのはかなり難しいです。なので XYZ プローブというものを作って自動で素材の表面の左手前に原点が来るようにしたいと思います。まずは 6mm のアルミを削り出して本体を作ります。
うまく加工できましたが、側面はタブをつけたせいでちょっとガタガタです。使用には問題ないのでこのまま進めていきます。付属の Z プローブから配線を外し、新たに作った XYZ プローブに配線を移植して完成です。早速左端にプローブをセットして穴にエンドミルを入れます。そして G コードを書き込んで実行すると自動かつ正確に原点が出せます。G コードは概要欄に貼っています。入力する数値はこの後説明するパートを参考に XYZ プローブのサイズに合わせて数値を変更すれば使えると思います。しっかり左手前に原点が設定されました。ここからは G コードの数値を変更する方法になります。エンドミルの太さやプローブのそれぞれの値を入力していくだけなので、こちらの画面を参考にしながらやってみてください。今回は FOX エイリアンさんのマスタープロを使って7つの項目を調整しました。これもやった方がいい、もっとこうやった方がいいなどありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。